コスパホテル泊まってみた。今回は安いホテルに泊まって舞浜行こうぜ作戦。お部屋お任せプランで予約。どんなお部屋かなと。2段ベッドある。ベッドも2台あって、こっちにはミニテーブル。このお部屋ミッキーの概念コーデっぽい。 Very cute. 洗面台、トイレ、洗い場付きのお風呂で大当たり。無料ラウンジに行ってみるよ。自由に使えるラウンジではソフトドリンク飲み放題、電子レンジもあって持ち込み OK。 アメニティは自分で取るスタイル。スキンケアセットもあって助かる。駐車場のところにコンビニあって、ディズニー帰りでもご飯確保。朝食はボックススタイルらしいので、コンビニかホテル裏のウェルシアで自己調達がおすすめ。ディズニーまで無料シャトルバスも出てるよ。真っ赤なバスでめっちゃ分かりやすい。みんなはディズニー旅行で格安ホテルありなし？